世界一面白いアクション RPG、 これを目標にゲームを作ります。今回なんですけれども、二刀流のねガードモーションに関してやっていきたいと思います。いつものようにねウェポンマスターさんっていう方のアセットを使わせていただいてるんですけど、現在のガードモーションがこちらです。これねめっちゃ珍しいんだけど、このウェポンマスターさんの作るモーションに関して僕めちゃくちゃセンスいいなって普段思ってるんですけど、これに関してはねちょっと今回珍しく二刀流のガードだけはちょっとダサいかもなっていう感じがしちゃうんですよね。てなわけで今回はちょっとねこのガードモーションにもう少し手を入れてかっこよくしていきたいと思います。それでは行ってみましょう。それではガードモーションですね、もっと至近距離で見ていきましょう。こんな感じですね。なんというか若干へっぴり腰なんですよね。野球のドラマとかで主演の俳優さんがね残念ながら野球経験がなかった場合、めちゃくちゃ女の子投げなんだけどキャラクターの設定上150キロ投げるキャラだからめちゃくちゃ三振取りまくっちゃうみたいな、あんな感じの哀愁が漂ってますよね。あともう一つ、下半身もね少し貧弱な感じがするっていう感想をね持つ方もいらっしゃるかなと思うんですけど、下半身の動きに関しては別のモーションとね融合させることによって解決してあります。上半身では今見せたモーションを再生しつつ、下半身の方ではね他の武器でも使っているガードノックバックするモーションですね。後ろ側にノックバックしていくモーションを下半身で再生させています。こうすることによって上半身はねまだまだ可愛い女の子っぽい貧弱な感じなんですけど、ノックバックの動きがつくだけでねだいぶマシになる感じがしませんか？そもそもノックバックってこの手の三人称視点の近接バトルゲームにおいてめちゃくちゃ重要な役割を持ってて、ノックバックがもしなかった場合ですね、ずっとこんな感じの至近距離、体と体が触れ合いそうなズリズリする距離でずっと戦うことになっちゃうんですよね。これって絵的にもめちゃくちゃダサくて、やっぱり一番かっこよく画面が映える瞬間っていうのは剣の一番痛そうな場所、この刃の腹の部分がちょうど敵の体にヒットするぐらいのちょっと離れた近距離っていう感じのね距離感が一番やっぱり画面映えすると思うんですよね。そこが一番攻撃とかも痛そうに見えるしね。さらにこの手のタイプのゲーム、ダークソとかもそうなんだけど、攻撃する側がねめちゃくちゃ前進するようになってるんだよね。ダークソウルの直剣のモーションとかを思い返してほしいんだけど、一発ね R1 押すだけでめちゃくちゃ大きく踏み込むよね。これにも実は意味があって、人間の目だとね 2D の画面に投影された 3D 空間上の奥行きを測るっていうことがめちゃくちゃ難しいんだよね。だからこそ過剰とも思えるほどの距離を前進させてあげることによって奥行きを把握するのが難しいという問題を無理やり解決してるっていうことですね。つまりガードした時とか攻撃がヒットした時のノックバック距離っていうのは攻撃する側がね踏み込んでくる一歩の距離と大体同じ、もしくはそれよりも若干長いぐらいの距離はノックバックさせてあげるべきっていうことになりますね。そうすることによって適切なね画面映えする距離感っていうのを維持できるっていうことになります。なので今回は最低限ね下半身で別のノックバックモーションを再生させることによって距離が近くなりすぎないっていうね適切な距離感を維持するっていう最低限の絵作りはもうすでにねモーションをブレンドすることによって実現してあるんですけれども、やはりね上半身のこのへっぴり腰な感じというかね女の子ガードっぽい感じ、ここがちょっとまだ気になるので、上半身のポーズに関しては僕の方でね頑張って修正してみたいと思います。もしかするとね今の状態よりも悪いものが出来上がっちゃうかもしれないんで、その場合はね今のものに戻すっていう風にしていきたいと思います。最終的にね皆さんの声とかを聞いてどっちのモーションにしようか決めていきたいと思ってます。じゃあ上半身のポーズ修正ですねやっていきましょう。まず一番気になるポイントなんですけど、剣と斧がクロスするポイントですね。これがちょっと先端に寄りすぎてるんじゃないかなと思うんですよね。先端すぎるっていうと言い過ぎかもしれないですけど、今多分真ん中ぐらいの位置でクロスしてるじゃないですか。これ多分なんですけど、もっと武器の根元に近いところでクロスさせた方がなんとなくイメージ的に防御力上がりそうな感じがしませんか？僕もね右手に剣、左手に斧を握って自分のことを殺しに来るようなね殺意のこもった一撃をガードした経験なんてのは、生まれてこの方一度もないのでね、あくまで想像上の話にはなっちゃうんですけど、もう少しね根元の方でクロスさせた方がちょっとねがっちりガードできるんじゃないかなと思います。あともう一つ、これちょっと僕の好みなんですけど、なんというかシンメトリーにクロスさせる必要ないなって思ってて、例えばあえて右手の剣の根元部分と左手の斧は結構真ん中の方でクロスさせるみたいな、ちょっとクロスのバランスをあえて歪ませる
この人は右利きだったとしたら、右手はね、根元に近いところでクロスさせつつ、左手はその前に添えるみたいなね、あえてアシンメトリーな感じのクロスにね、ちょっとしてみたいと思います。なんとなくかっこよくなりそうなんで、やっていきましょう。クロスバランスを変更したのがこんな感じになります。なんか今にもね、頸動脈をぶち切って自害しそうな感じの剣の角度になっちゃってますけど、角度はね、後で直すとして、クロスのね、バランスに関してはこんな感じでね、いこうかなと思ってます。右手の剣の根元あたりに、斧の中央あたりを合わせるっていう感じですね。あと、剣の角度以外に、ちょっとね、腰が左の方に傾きすぎてる感じがするので、この辺ももうちょっとね、姿勢よくする感じに整えていきたいと思います。ちょっとここらで一つ余談なんですけど、僕最近ね、Twitch 始めまして、YouTube と同じくね、ゲーム開発しながら生配信みたいなことをメインでやっていくつもりなんですけど、たまにね、ちょっとゲーム実況、普通にね、ゲームをプレイするっていうのをやりたいなと思ってまして、もうすぐね、エルデンリングが発売されるわけなんですけど、エルデンリングのね、発売日までに、ダークソウル3でね、ちょっとかなりきつめの縛りプレイ、クリアできるかどうか微妙だなぐらいのね、いい感じの難易度の縛りプレイを、ちょっとね、クリア目指して頑張ってみようかなと思ってます。なんかね、そういうゲーム実況とか、ゲーム開発しながらの配信とかね、興味ある方は Twitch のチャンネルリンクね、概要欄に貼っとくんで、もしよかったらフォローの方お願いします。さあ、と言ってる間にね、モーションの調整の方が完了したみたいなんで、最後はね、ビフォーとアフターでちょっと比べてみて終わりにしましょう。さあ、まずはね、ガードをしてその場でぼったちしてる場合ですね。これはもう完全にね、手を入れた後の方がだいぶかっこよくなってるかなと思います。続いてが敵の攻撃をガードした場合ですね。これに関してはね、ちょっともう僕、モーションをね、連続で見すぎて、どんどん良し悪しが分かりづらくなってきてるんですけど、それでもね、やっぱり手を入れた後の方が、ちょっとね、かっこよくなってるんじゃないかなと思います。もしよかったらね、皆さんもコメント欄で、前と後どっちがいいかっていうのをね、あとその理由とかも書いてくれるとありがたいなと思います。やっぱり個人的にはね、このアシンメトリークロスですね。ちょっとクロスのバランスを崩した感じが僕の中二マインドにぐっさり突き刺さってきてるんで、個人的にはやっぱり後者のモーションでいきたいなと思っております。さあ、というわけで今回はこの辺で終わりたいと思います。Steam のね、ページも公開してありますので、もしよかったらウィッシュリストに登録の方よろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。お疲れ様です。